準備ができましたので、カウントダウンに入りたいと思います。もしよろしかったら、お客様もコニャンと一緒に手拍子かなんかでカウントダウンをしてあげてください。それでは、いきまーす。せーの。本日は最後までありがとうございました。じゃあこれからおやつを食べにお家に帰りたいと思います。それではコニャンはお片付けをしてください。はい。お客様、コニャンはこの後奥の方へ帰っていきますので、もしお時間ありましたら家でお見送りをしてあげてください。